ということで前回はこの峠道を走って NT1100 の基本的な乗り味を確認してみました。今回お送りする後編では高速道路を走ってこのモデルのライディングポジションや高速巡航性能、装備品、そして良かった点悪かった点などのまとめをコメントしていきたいと思います。高速道路に乗りました。このモデルはご覧の通りやや幅広なバーハンドルを採用していて、身長179センチの私が最もシートの自然な位置に着座してこのハンドルバーを握ると、グリップの高さはやや低めに調整されているかなという感じです。この辺りがオンロードのツーリングモデルとして適切な位置に設定されているということではないかと思います。このモデルは少々大柄なモデルとなっていますが、その車体を取り回すときもこのやや幅広なバーハンドルがかなり役に立っていたという印象です。この両方のグリップを握るとライダーの上半身は私の体格だとごくごく軽い前傾といった感じでしょうか。背骨の角度でいうと1度から2度前傾、それぐらいですので、ライダーの体格にもよると思いますが、ライダーの上半身はほぼ直立していると言っても良いかと思います。今私はステップから交互に両方の足を前とか後ろではなく真上にライダーの着座面の方に向けて上げているのですが、ステップから足は7、8センチぐらいは楽に上がるという感じなので、こうして乗っているとライダーの膝周り、ニーグリップしているあたりには適度なタイト感もあるのですが、実際にやってみると膝周りは窮屈ではないということで、この辺りもツーリングモデルとしてはよくできています。今日はもう160キロ以上走っていますが、今日一日の走行を通してお尻が痛くなったり着座面の疲れを感じたりということはありませんでした。ただ私としてはこのモデルのシートはかなり大柄に見えたので、シートの着座位置の自由度、特に前後の自由度はかなり期待していたのですが、こうして座ってみるとライダーのお尻の落ち着きどころは事実上1箇所になってしまうのではないかなという座り心地です。ライダーズシートの前後長はあるので少し後ろにお尻をずらすこともできるのですが、こうするとシートが少し前下がりになっているような感じがして、この状態で長時間のライディングは私は少し違和感があるかなといった感じがします。私としてはシートはもう少しフラットな形状にしてもらえれば、ライダーとしては前後の着座位置の自由度がより上がって良かったのではないかと思います。今私は峠道と同じツアーというモード、最もエンジンがパワフルなモードで走っていますが、そしてギアはオートマチックで6速が選択されています。でこの状態から少し右手を開け閉めしてみます。はい、どうでしょうか、伝わりますかね。こんな感じで6速のトップギアで走行していると、このエンジンのドロドロドロというか、結構豊かな表情といいますか、そのフィーリングが高速道路の巡航を楽しくさせているような気がします。それでは走行モードを変更してみます。はい、今アーバンというモードに変更しました。これはアーバンというぐらいですから、おそらく都市部を含む通常走行に適した走行モードだと思います。走行モードに合わせて必要な情報がかなり絞り込まれて、このマルチインフォメーションディスプレイに表示されたのがわかると思います。こんな感じでメーターパネルのデザインも変更されるというのはちょっと新しいなという気がします。でアーバンですが、
今同じく6速トップギアだと思うので、そうですね、私としては変化率はそれほど大きくないかなという印象です。わずかにスロットルレスポンスとこのドロドロドロというトルク変動が弱まったかなという感じがしますが、エンジン自体の元気の良さとかそのあたりはそれほど大きく変化はしていないと思います。はい、次レイン。はい、レインは相当変わりますね。明らかに先ほどからコメントしているドロドロドロというフィーリングは弱まって、なんとなくこう滑らかに波打つような、そういったトルク変動に切り替わったような気がします。これはレインとモードがついていますが、ロングツーリングの時にライダーの疲労軽減という意味でも使えるモードではないかと思います。で、今左手のスイッチボックスでどんどん送っていますが、このモデルには合計5種類の走行モードが搭載されています。で、プリセットされているのはツアーとアーバンとレインのみなんですが、ユーザー1と2はライダーがそれぞれ好きなパラメータをセットできるということなので、峠道でちょっと走り始めは DCT のフィーリングにギクシャク感があった、ちょっと私の気持ちとシンクロしていないところがあったとコメントしましたが、そういった場合はユーザーモードで、例えばエンジンブレーキであったりとかエンジンパワー、そういったものを調整することで自分の好みに追い込んでいくことは可能なのではないかと思います。今オートマチックモード、通常のオートマチックモード D モードで走っているんですが、こうして走ってみるとこの D モードというのは特にこのツアーにおいては高速道路の走行に照準を合わせているのかなというフィーリングがあって、峠道で使っていたこのオートマチックの S モード、こちらにするとこんな感じでエンジンの表情が全く変わります。今この S の横のバーが1本になりましたね。これが第1段階、そしてこれ第2段階、そして第3段階とバーが3本立っている状態が一番スポーティーなのではないかと思います。で、このモデルに関してはどちらかというと走行モードの変更よりもこの DCT のこの S モードを使った時の変化の方が大きくて、スポーティーな走行が好きだという方はぜひこのオートマチックモードの S モードを選択することをお勧めしたいと思います。それではその S モードでちょっとエンジン回してみたいと思います。さすがに S モードということで高回転域まで許容されているんでしょうね。高速道路でオートマチックモードのまま4速までシフトダウンすることができました。はい、2速も入りますね。で、こんな感じで2速で引っ張ればエンジンをぶん回すこともできるので、個人的な印象としてはもう DCT もここまで来れば私はマニュアルモードがなくてももういいかなと感じているぐらいです。それぐらいこの DCT もさまざまな操作ができるわけですが、何もしないでもこの DCT のセッティングを変更するだけでもかなり自由自在に走れるといった感じがします。また峠道でコメントした通り、このオートマチックモードで走っていても許容されている範囲内、その DCT の走行モードであったりとか、その設定されている範囲内であればこのように自由にシフトダウン、シフトアップもできるので、こういう意味からも先ほど言った通り、私はもはやマニュアルモードもいらないかなという気がしています。それではこの先ちょっと渋滞するかもしれないので、早めに車線変更のフィーリングを確認してみたいと思います。今このように速度が高い領域で車線変更して気づいたのですが、このモデルの車体の安定性はとても高いです。極めて安定性重視と言ってもいいぐらいだと思いますが、ただ峠道で気づかなかったことが1点あって、こうやって車線変更してみると意外とこのモデルは低重心というよりは、このモデルだからかもしれませんけれども、燃料タンク周りにボリューム感というか重量感が感じられます。
このようなフィーリングからすると、このモデルは安定性はもうバッチリビシッとまっすぐ走ってくれるんですが、シンプルに低重心かと言われるとそういうモデルでもなさそうです。で、話が前後しますが、今ちょっと高速道路で幸いにして交通が流れているようなので、先ほどのオートマチックモード S モードで走っているわけですが、エンジン回すとこんな感じでとてもいい音がします。中回転域ぐらいまでは少し重々しくドロドロドロっていう感じなんですけども、そういったですね、同じドロドロしてるエンジンでもフィーリングがかなり変わって、こういう風に回してるときは本当にドロドロしつつも軽やか。残念ながら渋滞が始まってしまいましたね。これはね、速度が出ているうちにコメントできればよかったんですが、ご覧の通りということで今コメントしたいと思いますが、このウィンドスクリーンのウィンドプロテクション効果はめちゃくちゃ高いです。行きの高速道路で確認したところでは、ちょうどヘルメットのメーカーのロゴのあたりまで、シールドの上のあたりまでと言いましょうかね、そのぐらいまでは走行風を跳ね上げてくれているといった感じなので、このウィンドスクリーンはね、ロングツーリングの時にはかなり重宝するのではないかと思います。一方、横方向のウィンドプロテクションも優秀で、このウィンドスクリーンの付け根にウィンドディフレクターというんですかね、それもついている関係もあり、おおむね肩ぐらいまではウィンドプロテクションの中に入ると言って良いと思います。また先ほど言ったこのウィンドスクリーンの付け根のウィンドディフレクターがあるので、手元に当たる風もかなり効果的に弱められているという感じです。流れ始めたみたいですね。良かったです。で、次にこのメーターパネルですが、見やすく情報も整理されていて良いと思います。ただこのようにですね、走行モードを変えると表示される情報がかなりツアーと比べると絞られてしまう。これがツアーなんですが、ツアーはこちらにトリップ A とか B とか、あとこのように横にスクロールすると様々な項目、電圧計やホンダセレクタブルトルクコントロールのセッティングなども表示されたりとか、ツアーは表示項目が充実しているのですが、それ以外のモードはこのようにかなり情報が絞られてしまうので、これに関してはツアーと同じぐらいのこの左サイドの表示項目は残しておいてもらいたかったかなという気がします。ただもしかしたらこのメーターパネルのデザインはメニューの深い階層に入れば変更できるのかもしれませんが、いずれにしてもスタンダードな状態だとそんな感じなので、この点はね、ちょっと残念なところかなと思います。またこれメーターパネルと言っていますが、事実上はこの部分はモニターで、例えば Apple CarPlay や Android Auto とも連携ができるようになっています。おそらくこの下の液晶メーターがなければ、上の TFT のカラー液晶の面積を削ってそれを表示することになると思うので、それよりはね、下のこの液晶メーターが別体で設けられているというのは良いのではないかと思います。高速道路がまたまた絶望的に混んでいたので降りてしまいました。で、ここからはですね、一般道を走行しながら続きをコメントしていきたいと思います。はい、今ね、通過しましたけれども、 ETC 車載機も標準装備ということで、最近ホンダの高級車は全てこうなりましたけれども、なかなかね、これぐらいのバイクで高速道路を使わないという方も稀だと思いますので、 ETC が標準装備となっているのは良いことだと思います。その他このようにメーターパネルを見ていただくと、グリップヒーターやこれはライトの自動のオンオフですね。そしてオーディオ、スマートフォンとの連携をした時の音量調節などもできるということで、この辺りはですね、このメーターパネルを中心に非常に最近のね、電子化、バイクの電子化にはよく対応できているのではないかと思います。その他高速道路が渋滞してしまったので使っている様子をお見せできませんでしたが、このモデルにはクルーズコントロールも装備されています。ちょっと入れてみますけれども、こんな感じで右側のスイッチボックスでクルーズコントロールのスイッチを入れ、そして今セットされていますけども、だいたい50キロぐらいでもセットできるようですね。また実際に高速道路で使った印象としては、このクルーズコントロールのこの速度を
加速減速のこのスイッチといいますか、レバーですかね、これもちょうど右手の親指のあたりにあって使いやすいんですよね。この辺りもよくできているのではないかと思います。私の印象では高速道路に乗ってしまえば、もうこのスロットルを完全にこの加減速のレバーというかこのスイッチに置き換えても運転できそうだというぐらい使いやすかったので、クルーズコントロールの完成度は高いと思います。また細かいところですが、ブレーキレバーには角度調節のアジャスターダイヤルもあり、そして DCT 車では標準となっていますが、ホイールロック、パーキングブレーキのレバーもこの部分にあるということで、一通り必要な装備は揃っていて、この辺りもこのモデルの良い部分ではないかと思います。またこれは装備品と言えるかどうか分かりませんが、このフロントフォーク、昭和の SFF-BP なんですが、こちらはプリロード調節もできるようですね。できればダンパー調節も欲しいところではありますけれども、プリロードの調節がね、フロント側もできるというのも細かいポイントですが、良いのではないかと思います。もう試乗も終盤なので、まとめに入りたいと思いますが、私はこのモデルの最も良いところはやはりエンジンだと思います。エンジンの味わい、表情の豊かさがあるので、このモデルをロングツーリングのお供にしたとしても、ライダーは退屈することはまずないのではないかと思います。一方でこのモデルのちょっと気になったところですが、このウィンドスクリーン実は高さの調節がかなり幅広く調節できるんですけれども、手動なんですよね。で、工具を使わずに手で調節することができるんですが、その力の入れ具合がちょっと難しいというか、機械的な抵抗感が与えられていて、それでこのウィンドスクリーンは止まっているんですけれども、その関係もあって高さ調節にはやや力がいると。これだけロングツアラーとしての性能が優れていれば、例えばですね、高速道路を使ってかなりのロングツーリングをする、その間には気温や気候が大きく変化するということも考えられ、そういう点からすると、やはり私はこのウィンドスクリーンは電動であってほしかったなと思います。あと、これはですね、今日の撮影中ずっと感じていたことなんですが、ちょっと前に試乗レビューをお送りしたホンダの XADV、あれは本当に素晴らしいバイクだとコメントしましたが、その大きな要因として私は DCT の操作系があのモデルは本当に優れていると感じていました。右手のレバーはフロントブレーキ、左手のレバーはリアブレーキということで、そういった操作系を採用していたわけですが、その関係もあって本当に運転しやすいんですよね。足をつく機会が多い、もしくは足をつくことが想定されるようなさまざまな走行環境で、XADV の操作系であれば、ライダーはいつ何時でもこの左手でリアブレーキを繊細にコントロールできるということで、このモデルもね、XADV と同じような操作系にしてもらえればなお良かったのになと思います。また、これは DCT に乗ってる方はみんな感じることなのではないかと思うんですが、ライダーのその左半身といいますかね、左側が暇なんですよね。このようにオートマチックモードで走っていれば、このライダーの左手というのは何もすることはありませんし、また左足もペダルすらないということで、これもですね、やることがないということで、操作のバランスとしても右側に集中してしまってるんで、それがいいのか悪いのかちょっと合理的な説明はできませんが、私としてはやはり運転しててもね、ライダーの左側、左半身が本当に暇だなという感じ。それもあってですね、操作のバランスなどを考えれば、先ほどのような操作系の方が私は適しているのではないかと思っています。あと、これはデザイン上のことなので、良し悪しとは関係ありませんが、このモデルはですね、おそらくアフリカツインとフレームなどを共有している関係だと思いますが、リアタイヤとシートカウルの間に空間がかなり空いているんですよね。このフロント周りは結構ボリューム感があって、その一方でリアはですね、シュンと高くなっていて、しかもリアタイヤと間隔が、シートカウルのね、間隔が離れているということで、少し違和感があるというか、それで皆さんそういう反応になっているんだと思いますが、この NT1100 というワードで、Google 検索してみると、次の候補ワードとして、かっこ悪いって出てきちゃうんですよね。で、これはおそらく多くの皆さんがかっこ悪いと考えているというよりは、このモデルはかっこいいのかかっこ悪いのかどうなんだろうということで、おそらく皆さんが検索した結果そうなっているんだと思いますが、1台のモデルを作り上げるのに他のモデルと全く何も共有せずにということは難しいご時世ですから、
デザイン上の違和感が出てくるというのは、私はある程度しょうがないのかなと思っていて、で私はですね、このモデルはおそらくパニアケースを装着した状態でデザインは完成すると思っていて、パニアケースをオプション扱いせずに標準装備で売った方が、そういったデザイン上の違和感も少なく受け止められてよかったのではないかなと考えています。これに関してはあくまでもデザイン上のことなので、今言ったことというのはあくまでも私の個人的な意見です。ということで、今日はホンダのスポーツツアラー NT1100 に改めて試乗しました。それでは今回試乗したホンダ NT1100 の外観、主なスペック、装備などを確認していきましょう。全長は 2240mm、全幅は 865mm、全高は 1360mm、ウィンドスクリーンを最も高い位置にした状態の全高は 1525mm、ホイールベースは 1535mm、最低地上高は 173mm、シート高は 820mm、車両重量は 248kg、タイヤサイズはフロントが 120/7017 インチ、リアが 180/5517 インチ。エンジン形式は水冷4ストローク4バルブ OHC 直列2気筒。ボアストロークは 92mm×81.4mm で、総排気量は1000飛び 82cc。圧縮比は 10.1 で、最高出力は102馬力7500回転。最大トルクは104ニュートンメーター6250回転となっています。クランクの位相は270度で、給排気バルブの駆動はホンダ独自のユニカムバルブトレインとなっています。トランスミッションは電子制御式6段デュアルクラッチトランスミッションを採用。また DCT には通常走行用の D モードとスポーティーな走行に適した S モードがあり、S モードではレベル1からレベル3まで3段階にシフトタイミングが変更可能です。エキゾーストパイプの取り回し、サイレンサーの外観はご覧の通りです。メインフレームは CRF1100L アフリカツインをベースとしたスチール製セミダブルクレードルフレームとアルミ製シートレールの組み合わせ。キャスター角は 26.3 度、トレール量は 108mm となっています。フロントサスペンションは昭和製の倒立タイプセパレートファンクションフォークビッグピストンで、インナーチューブ径は 43mm、ストローク量は 150mm となっています。リアサスペンションはプロリンク式で、油圧式プリロードアジャスターを持つショックアブソーバーとロングスイングアームの組み合わせとなっています。アクスルトラベルは 150mm です。フロントブレーキは日清製の対向4ピストンラジアルマウントキャリパーと 310mm 系のローターを持つダブルディスクブレーキ。リアも同じく日清製片押しタイプピンスライド方式のワンポットキャリパーと 256mm 系のローターを組み合わせたシングルディスクブレーキとなっています。前後 ABS は標準装備です。また DCT 車ということでパーキングブレーキとして機能するワイヤー作動の小さなキャリパーを装備しています。運転席周辺の外観はご覧の通りとなっています。通常タイプの液晶を採用したメーターパネルの上には 6.5 インチ TFT フルカラー液晶のマルチインフォメーションディスプレイを搭載。ツアー、アーバン、レインの3つに加えユーザー1、ユーザー2と合計5つの走行モードを搭載し、エンジンブレーキのバックトルク調整も可能。ホンダセレクタブルトルクコントロールも装備しています。これは多彩な表示機能を持つメーターパネルとしての役割も担っていますが、Apple CarPlay や Android Auto などのアプリケーションとの連携も可能。その場合は各種情報表示のモニターとして機能します。またタッチパネルとなっているので直感的に操作できるほか、走行モードに合わせてメーターパネルのデザインが変更されるようになっています。メーターパネル下側の左右には 12V 電源取り出しが可能なソケットやスマートフォンと接続するための USB ソケットが設けられています。テーパー形状のバーハンドルを採用し、多彩な機能を操作するため左側スイッチボックスはホンダで最も多機能なタイプを採用。DCT 車なのでシフト操作のためのレバーも装備しています。右側のスイッチボックスでは DCT のモード変更やクルーズコントロールの操作が可能となっています。またスロットルは電子制御式です。オートキャンセルウインカーやグリップヒーターも標準装備。
DCT 車などでクラッチレバーはありませんが、ブレーキレバーには角度調節のアジャスターダイヤルを装備しています。パーキングブレーキを操作するためのレバーはこの位置にあります。燃料タンクの容量は20リットル。燃料タンクの前半部分はウィンドプロテクション性能を向上させるためのフェアリングで覆われています。左右ステップの前方にはライダーの足元を風雨から守るためのディフレクターが張り出しています。リアブレーキペダル、ステップの形状はご覧の通りとなっています。大型のウィンドスクリーンは可動式で、手動ながら工具を使用することなく、その高さと角度を5段階に調節することが可能です。また、ウィンドスクリーンの下左右にはライダーの手元を風雨から守るためのディフレクターが装備されています。ロングツーリングを想定した前後分割式の大型シートを採用。トップケース、パニアケースの装着を想定した大型キャリアも標準装備です。タンデムシート下には標準装備の ETC2.0 車載機が格納されていますが、若干のスペースが残されています。すべての透過器類には LED を採用しています。サイドスタンドはやや武骨な形状ですが、接地面が広く、地面にめり込むリスクは低いと言えます。また、センタースタンドも標準装備です。